第94回アカデミー賞で、日本映画として初めてとなる作品賞のほか、監督賞、脚色賞、国際長編映画賞の4部門でノミネートされた、ドライブ・マイ・カーの濱口竜介監督、43は、発表から一夜明けた9日、オンラインで会見した。脚色賞も日本映画史上初で、監督賞も3人目の快挙。非英語映画という壁を打破したが、英語字幕で見ている人でも役者の声に感情が宿っていることが直接わかって、普遍性のある映画として受け入れられた結果でしょう、と分析。アカデミー賞に限ったことではないと前置きした上で、この映画を好きになってくれた人がいた確かな証拠なので、本当に嬉しい、と総合を崩した。10本が選ばれた作品賞には、スティーブン・スピルバーグ監督、75の、ウエストサイドストーリー、など大作が並ぶ。受賞に関しては、成り行きでしかない。どういう場所なのか想像もつかないが、自分が映画を見始めた頃からやっているスピルバーグや、主演男優賞候補のデンゼル・ワシントンらと同じ場所にいられることを楽しみたい。それにつきます、と語った。